皆様、こんにちは。強迫性障害相談ダイヤルのマリエと申します。強迫を抱える皆様の多くは、強迫が治るように頑張っていらっしゃることと思います。ただ、その強迫を治したいという強い気持ちが、逆に強迫を悪化させてしまうことがあります。私も強迫と戦って強迫を治そうと躍起になっている間は、強迫は全く改善しませんでした。皮肉なことに、強迫観念が消えるように願うと出てきたり、強迫行為をやめようと頑張ると、逆に強迫行為が止まらなくなったりしませんか？なぜなら、そもそものテーマが強迫だからです。直そう、消そう、止めよう。それらすべての主題が強迫だからです。有名な話ですが、白熊のことを絶対に考えないように努力をすると、逆に白熊のことを考えてしまうというわけです。脅迫にも同じことが言えます。不安や恐怖の対象について考えないようにしようと思えば思うほど考えてしまいます。人間の脳は何かを考えないということが苦手なんです。そしてまたこれも有名ですが、引き寄せの法則というものがあります。例えばですが、車の運転をするときに事故を起こさないようにしようと強く願うと、事故につながる場合があるという話があります。これはいくら起こさないようにしようがついていても、テーマが事故のため、事故というものが意識にある状態なんです。これと同様に、強迫行為を減らそうやめよう、そして強迫性障害を治そうと強く思えば思うほど、強迫というものが意識に上って離れづらくなってしまいます。と言われてもやはり、強迫性障害を治して楽になりたいですよね。強迫観念は消したいですし、強迫行為はやめたいですよね。そこでどうしたらよいかと申しますと、何を考えないかではなく、何を考えるか、何をしないかではなく、何をするかということが非常に重要となってきます。何かを考えないようにすることは難しいですが、何かを考えることはできます。何かから意識を外すことは難しいですが、何かに意識を向けることはできます。このように、強迫を改善するためには、ただ闇雲に強迫と戦ったり我慢をしたりするのではなく、強迫の性質、要は脳の性質をよく知った上で工夫をすることが大切です。強迫と同じ土俵で戦いますと、自分の脳対自分の脳の戦いになってしまうため、ほぼ勝ち目はありませんが、強迫とは全く別のフィールドを作って、脳ではなく心を働かせることで強迫は改善します。私に言わせれば、薬物療法も認知行動療法も暴露療法も強迫性障害を治すということに焦点を当てているので、治療のはずが日々自分が強迫であるという意識を強めてしまって、結果、強迫の改善の妨げになってしまうように思います。強迫性障害は治すものではなく治るものです。もっと正確に言うなら、強迫が治るということは、強迫が治ったか否かという視点がなくなって、強迫から完全に意識が外れている状態、イコール自分の脳ではなく心が求めることに完全に意識が向いている状態ということになります。もちろん今すぐに強迫から意識を外すことは難しいと思いますので、まずは心が喜ぶことをほんの少しでもなさるところからだと思います。ということで、ではまた。